ちまちまちま。バーグのライブがね楽しかったですね。もうね、主にチョコ戦がおもろすぎたからチョコ戦の話させてくれよ。チョコ戦がなんか本番直前とかにダンスの動画を見てダンスを覚え始めてたのね。でなんかいやお前攻めすぎだろみたいな、峠を攻めすぎだよみたいな。なんかそしたらチョコ戦がスバル様ってこの曲のここだけ振りが覚えられないからちょっと作ってくれるみたいな、本番30分前に言い始めたので、で今ってなって全然いいよみたいな、全然いいけどチョコ戦覚えれると思って、でスバルもさ結構ダンスとかさ考えるの好きだからこんな感じいいんじゃないみたいな、大丈夫かってちょっと不安だったのねスバル。でもチョコ戦マジで踊り切ったんだよ本当に、めちゃめちゃいい感じに。しかもリハーサルよりも本番の方がめちゃめちゃ動きが良くなっててとか、なんかすげーってなったので、終わった後にチョコ戦さもう一回すごい良かったよみたいな、チョコ戦もう一回さあそこ踊ってよって言ったらさ、良かったから、いやもう同じものは二度と踊れないって言い始めてさスバル様同じダンスはもうチョコ二度と踊れないって言い始めて、なんかそのチョコ戦マジで感覚だけでフリーダンスしてたらしくて、おめえすげえよってスバルがシックスセンスダンスっていう第六感ダンスっていうねなんか名前つけてさ、チョコ戦のねもうシックスセンスダンスがねめちゃめちゃ輝いてた。しかもさチョコ戦なんかめちゃめちゃ元気で、もうスバル終わった後こうなんかやりきった感でいっぱいで、あーみたいな、もうめっちゃやりきった、早く帰ってお風呂入ろうみたいな。なんかチョコ戦がいきなりスバル様チョコまだ帰りたくないって言い始めて、いや帰るぞっつって、めっちゃ何言ってんだおめえ、こんな汗だくで帰るに決まってんだろっつって、スバル様こんな日はもう一人で帰りたくない、いやそうなんだよ、なんかおめえそう誰だおめえってなったけど、ね、もう帰りました普通に。はい、Thank you for watching! Please subscribe and push good button! Thank you for watching always!